で傭兵記念日の奇跡っていうシナリオですね。あと、レベルが上がったので、このザ・ビーっていう火力アップ系のシールドをつけてます。で、この装備つけると、シールドがフルの状態の時、要はダメージ受けてない時ですね、追加ダメージが、このレベル46のザ・ビーだと24000ほど入ると。なので、ダメージ受けてない状態だとすごい威力で敵の体力を削ります。連射力のある、こういうアサルトとかサブマシンガン、これにつけるとすごい勢いで体力削るんで強いんですけど、リチャージ率とリチャージ遅延がちょっと大きいというか、ちょっとデメリットが大きいので、シールドを維持しながら戦うのが難しいんですが、このキャラクターの場合、ロボットがいるので、ロボットをデコイ代わりに使っていけば、かなり火力出るかなという感じですね。傭兵記念日おめでとうございます。ちょいと頼まれてくれませんかね。あれ、マーカスさん移動した。ジンジャートンって街をご存知で、住人たちはいつも笑顔と歌を開けてくれるのね。いいかもではありますがね。そのジンジャートンに列車で武器を出荷したんですが、何の音沙汰もありやしない。ちょうど傭兵記念日ですし、足にプレゼントのつもりでちょいと街の様子を見てきてくれませんかね。街の様子を見てきてくれと。おお、寒そう。なんか音楽がすごい壮大なんだけど。街はどこだ？結構先かな。お、敵がいた。この武器連射弱いからいまいちだ。相性が、シールドの相性が悪い。今攻撃した時に音がちょっといつもと違うんですよね。当たった時にシールド壊れちゃった。今シールドを削れたんですけど、この状態からシールド回復始まるまでがちょっと遅いっていう。その代わり火力はむっちゃ高いんで、敵はシールドさえあればサクサク解けますね。危ない、近づきすぎた。連射力のあるやつがあんまり持ってないか。スラック武器でいいか。で、敵に当たった時にちょっとピシピシっていつもと違う音がしてるのが追加ダメージ入ってますよっていう、そういう合図になるというか判断になります。この武器というかこのシールドを使っている時は攻撃の音でシールドが削れてるかどうかを判断したりします。街があったかな。敵が来た。すごい勢いでこれ削れます。多分入り口守ってるちょっと強めの敵だったんでしょうけど、サクッと倒れましたね。でもデストラップ動いてくれないのなんで。よいしょ。食らっちゃった。後ろにいる。デストラップが全然動かないな。なんでだろう。いったいった。いいわよ。こんなすごいの科学コンテスト3位なんて納得いかないわ。こんな感じで火力むっちゃ上がるんで、デストラップがうまいこと縦になってくれればだいぶサクサク進められると思うんですけど。こっちまったんじゃ、こっちは商売上がったりでさ、街の暖房設備が壊れてないか調べてきてくださいよ。街の暖房を調べる。上の家。記念日はダール社がプロモーションのために流行らせたイベントでして、1年に1回あらゆる傭兵の仕事がタダになるって日でさ、それをパンドラのアホどもがチャリティーの人勘違いして、すいません、ちょっと溶けろ。口の中に入っちまいました。すごい勢いで削れるんで、むっちゃ進めるの楽ですね。ただシールド切れたら結構きついというか、シールドの容量ちょっと少なめなのと、やっぱリチャージがね遅いんで、いかに距離を維持して戦うかっていう。しょうもないやつだったわ。
距離を維持して戦おうとするからデストラップが行ってくれないのかな、前に。これか、暖炉。滑った。ちょっと横着な移動しようと思ったら無理でしたね。ちゃんとこっちからか。どうやら石炭がなくなったようですな。一体誰が盗んだんだか。石炭が盗まれた。石炭の痕跡を追う。温血動物ども、ジンジャー島は僕の縄張りだよ。さあみんな、氷の心で反撃だ。まずい、全滅開始よ。雪だるま動き出した。雪だるまスラグにしたらすごい気持ち悪い色になっちゃう。ちょっと武器変えよう。これ緑にしたらどうだろう。緑色にならなかった。あ、食らった。あ、そしてこの武器リロードすると投げちゃうやつだ。あれ緑色には染まらないのか。ダルマなんて幸せな人間と同じく都市伝説だと思ってましたよ。またリロードで投げちゃった。奴らが街を凍らせて私の武器を盗んだんです。線路へ行って列車の様子を見てきてもらえませんか。冷たい風が吹いてきた。みんなも感じるでしょ。後ろにいる。ほうほう、雪だるまが今回の敵ね。弾の装填が遅いからむっちゃ追いかけられちゃった。これもうちょい装填の早吹きにした方がいいかな。拾う。よいしょ。ジンジャートンのアホどもが武器をたんまり購入してくれましてね。プレゼントこいつらも動くのかな。お互い送り合うんだとか。そんな善人ばかりならなんで街ごと凍ったんでしょうね。あ、ここセーブポイント。撃たれてる。どっからどっから。ちょっと一回逃げる。一回逃げて、あそこか。私の最高傑作。で、下にいるな。イリジウムがある。よいしょ。上にいる。あいつか。今毒ってるな。あ、倒しきる。デストラップが倒してくれた。こう見えて足も昔は愛情あふれる人間になろうとしたんですよ。モクシーと結婚してた時は彼女に何もかも捧げましたから。足が太ってるのは彼女のせいです。見た目で敵を欺けって言われましてね。残忍な性格なら外見は太っちょに、頭脳明晰なら色っぽくってね。いやー賢い子です。時々恋しくなる。これ橋降りてないから下から回るのか。あー、シールド剥がされちゃった。もう普通に撃つか。やっぱシールドのリチャージが遅いな。グレネードで、あ、デストラップ復活した。よいしょ。これで戦いやすくなる。お、シールドリチャージ完了。これで火力上がるんで、後ろになんか出た。あ、後ろに出た。あ、またダメージ食らっちゃった。めっちゃ痛い敵。ちょっと一回こいつを撃ちながら通り抜けよう。追っかけてきてるな。あー、やっちゃったやっちゃった。まあ、でも近くにいるからいけるな。ここグレネードでやっとくか。やばい、ザ・ B をせっかくつけてるのにダメージを食らいすぎて全然 B の効果が発動しない。よいしょ。よしよし、これでシールド回復した。シールドさえ回復してしまえば。下にまだいるな。多いな。あそこか。近くに2人いる。あ、ダメだ。シールド剥がされちゃったか。どうしよっかな。ここら辺使うか。
外してる。またこれリロードすると弾全部投げちゃうやつだ。お、デストラップまたリロードで弾捨てちゃった。あいつね。よしよし。癖だな、リロードすぐしちゃうの。これ上？こっから登っていけばいいか。お、セーブポイントあった。あー、ここら辺にも敵いそうだけど。あれ敵かな？敵だな。なんか動物いるな。動物っていうか原生生物というか。そっちにも人いる？違うかな。なんか向こうの生き物全然こっち見てないな。ああ、むっちゃ食らってる。あれ、これもしかして列車引っ張ってんの？そういうことか、引っ張ってたのかこいつ。こいつ早く倒せよ的な、そういうミッションだったか。当たってない。よいしょ。まだいっぱい出てきた。あ、後ろにそっちか。あ、やってもうた。デストラップがなんか誰か倒してくれた。よしよし、この位置関係ならデストラップが敵を引きつけてくれるんで。弾切れ。列車を町の安全な場所へ移動させましょう。橋を下ろさないとダメですよ。装置は橋の下にありますけど、多分凍ってんでしょうね。凍ってるな。炎吹きかな？炎吹き持ってたっけ？これか、これでいけるわ。あ、溶ける溶ける。んで、逆側もか。戻らないとか。あ、こっから撃てるか。よいしょ。撃てる撃てる。これで通行できるようになりましたね。それじゃあ車掌を説得して列車を動かしてください。武器をジンジャートンまで運んだら町の氷が溶ける前にこっそり持って帰りましょう。住人にはバンディットが盗んだことにしておけばいい。足は返金しなくて済むし、商品も再利用できる。車掌を説得っていうのは、車掌はどこ？この前の方か。多分脅すんだろうな。こっちか。あれ？車掌は？守ってくれてありがとう。これでやっとジンジャートンへ荷物を届けられるわ。ただし、あなたがそばで護衛してくれなければ話は別。そこに立てて、今列車を出すから。護衛なしじゃどこへも行かないよ。アイテムあった。列車に乗って。列車に乗って、列車に乗ってって言われたんだけど。乗ってって言われたんだけど、乗れてない。乗せて。乗せた、乗れた。ああ、ジャンプしたら完成で前に行かずに後ろに飛んじゃう。乗せて。やだわもジャンプして前に行けるのかな。走るよ、どこまでも。無理だ、これ高さがあって無理だ。あ、止まった。あ、敵倒さないとってことね。雪だるま燃えるんだ。お、レベルアップ。雪だるまが一発で外すようになった。まだいるな。まだいる。あいつか。この奥のやつらもか。なんかでかいの来た。なにめっちゃ敵来た。あ、残りの雪だるまも来たのかな。びっくりした。足元から敵はいた。
これ前進まないぞ。まだ敵がいんの。よいしょ。7万ダメージ。逆側にいるな、これ。よいしょ。上にいる。上の家か。よ我ながら天才すぎるわ。いしょ。ショットガンよりもマシンガンタイプとかアサルトの方が強いな。列車駅はジンジャートンニューヘイブン、そして地獄。なんか出てきてる。雪だるまがまた来た。まだいるかな。列車守るがまだ終わってないな。まだいそう。来た来た。上か。奥のやつがちょっと強いやつ。ちょっと手前のやつやらないと。よいしょ。んで奥のやつがね。ちょっとまたリロードしちゃった。これは燃やした方が早いか。よいしょ。シールドが邪魔で燃やしきれない。よしよし。やばいやばい、 HP やばい。あ、やっちゃった。どこだ、上。ロッケラン使おう。よいしょ。もう一発か。誰にも止められないわよ。シュシュー、行くよ。あ、列車行っちゃう。乗っけて乗っけて。列車の方が早い。列車の方が早いな。列車に乗って街に戻るって書いてあるんだけど、完全に追いかけてるよね。今度新しいセーターでも編んであげるわ。石炭を下ろしてください。町石の氷が溶けたら炭を下ろす。武器を盗み返してずらかりますよ。あ、これで下ろすのね。で、石炭を暖炉に、あ、もう入ったのこれ。で、扉を閉めてやる。やりましたね。さあ住人たちが目を覚ます前に急いで逃げましょ逃げましょう。僕生きてる。あなたたちは命の恩人だ。ボルトハンターさん、マーカス、ありがとう。う。どうやら武器は置いていくしかなさそうですな。なるほどね。武器を盗んで逃げようとしたけど、先に住民起きちゃったわっていう。あ、スキル振らないと。どれ振ろうかな。属性ダメージアップ結構いいんですけどね。こっちもそろそろ上げて。クールダウンまで取ってるからいいか。これどうしようかな。シールド回復と移動速度上がるんですよね。迷うな。移動速度にするか。で、こっち側になってる。ミッションマークは。この辺になってる？これと話すの？あ、これ、ちょっと微妙に動いてる。これ人なのか。街を凍らせたでかい雪だるまはきっとあなたたちのことをただじゃ置かないと思います。お礼はできませんけど、そのボルトハンターさんに雪だるまを退治するよう頼んでもらえませんか？まあいいでしょう。ボルトハンターさん、でかい雪だるまを探して始末してください。今日は傭兵記念日ですから町へのプレゼントです。はいはい、傭兵記念日なんで傭兵タダで依頼受けますよってことですね。なんで、まあ町へのプレゼントとして雪だるま倒しましょうと。
で、雪だるまがこっちだけど、あ、自販機があるから先に自販機でアイテム整理しよう。お、武器のなんか箱もあった。取っとこう。自販機はこの辺にある。違う？あったあった。申告義務があるので言っておきますが、私は資格を持った医師じゃありません。アサルト系のダメージとマガジンサイズが上がる。ああ、これいいけど、でもスキル系が全然上がらないか。スキル系上がらないとちょっと厳しいな。そいつが役立つことを祈ってますよ。いい取引をどうも。で、いらないのは全部売っちゃいましょう。なんかスキンが増えてた。湖に入ってこないでよ。僕に構わないで。これボス戦エリアかな。皆殺しにするんだ。まだちょっと移動があるかな。この辺の雪だるま動いてきそうだな。あ、でもここで行き止まりっぽいから、これボス戦エリアじゃないのかな。ミッションはここになってるけど。例のデカ雪だるまはあそこをねぐらにしてるんです。怒らせれば目を覚ますはずだけど。そうだ、あの鐘を鳴らしてジンジャートンのテーマソングを演奏してください。そしたら僕たち大きな声で陽気に歌います。ミスタースノーフレークは陽気な歌声が大嫌いなんです。おー、じゃあこれ鳴らしたらボス戦ね。おい雪だるま、聞こえるか？いくら街を凍らせたって人の心までおー、なんか振動してる。できないんだ。コントローラーが振動してる。耐えられない。もうやめた。どっから来る？どっから来てるこれ。あ、下から来てんの。お、なんか来た。あ、でかいの来た。よし。じゃあデストラップ5。あ、やばい、むっちゃ食らった。むっちゃ持ってかれた。なにそんな動きすんのこいつ。ちっこいやつ倒して復活したい。よし、もう一発。うわ、すごい勢いで、デストラップすごい勢いで死んだんだけど。いや、これ痛いって。むっちゃ飛ばされるし。こいつ何が効くんや。とりあえず、シールドがある間は、ザ・ビーの威力でいけるけど、あ、6ダメージ入ってる。痛い。やばい。よいしょ、グレネード。ちっこいやつ倒そう。なんか丸い雪だるまっていうか、丸いのもこっち向かし。あ、やばい、間に合わない。これ、ロケランで復活。よいしょ。デストラップ復活。よし。次はあんたの番よ。デストラップゲームやられてる。ロケランで一気に削ってくる。もうちょい。あ、ダメージ食らっちゃった。ザ・ビーが乗らなくなる。デストラップ死んだ。危ない。やばい、今ちっこい倒して復活する雑魚敵が近くにいない。そこに雑魚敵がいる。ロケランで。よいしょ。今のうちにザビーで削る。ダメか。あんま削れなかった。でか、こいつの攻撃を全然避けれないんだけど。怖い。また死んだ。でも近くに死にかけの雪だるまが。お前を倒すと俺は控える。よし、デストラップいけ。おとり。こっち来た。やばい。デストラップも死んだ。マジで。近くに蘇生をでき。無理だった。やばい。敵の火力が持ち高い。後半でロケラン一気に使うか。とりあえず弾を買おう。いやー、短編シナリオ結構ボスが強いですね。低価格無条件で売りますぜ。ガンガン打ちまくってくださいよ。
近いうちにまたすぐ会えますよ。弾も込め直してから行こう。デストラップをうまいこと盾にしたかったんだけど、デストラップが速攻解ける。で、ロケランは蘇生用と後半の削り用に使いたいから。非属性のマシンガンが今手元にないんだよな。ショットガンしかないか。ショットガンどうなのかな。10発出るから結構いくかな。ナンバー5は生きてるのよ。そんな削れないか。この時手から止まってくれたりしないのかな。このブレスとかどうやって受けるんだろう。セカンドウィンドナイスデストラップ。この時突進の時にダメか。顔に当てたら止まるとかじゃないのか。デストラップもいないしいやこれきついって。とりあえず今近くにいたやつ死んじゃった。もう一体いる。よしこいつで蘇生だ。とりあえずちっこいやつはセカンドウィンド用に残しておきたい。よしこれむっちゃ今削れあいつ雪を真横に投げてきた。これが避けれないな。突進というか。近くにいない。いた。こいつ巻き込めば。よし。デストラップゴー。デストラップ召喚する前に死んじゃった。あっちにいるな。当たってないな。どこ行った。ダメだった。強いな。これどっか攻撃避けやすい場所探すか、それか突進をなんとか避けないとですね。いや、雪だるま強いよ。人は何度も死を経験してこそ英雄になれるのです。一度しか死なないのは臆病者。弾は全然減ってない。銃弾じゃないし吸収系やってもしゃあないしな。弾は込め終わってる。こいつか。あと連射性能の高いやつでやった方がいいか。これでいくか。デストラップを出しときの。これどうやって避けんの。避けた。でこれだよね。これどうやって避けるのか分かんないから走って逃げる。また来た。ダメか。マジか。あんな2回来るか。突進、後ろに突進してる音がする。ダメだ。2回目来た。やばい。これはジャンプしてれば避けれる。そうでもない。そうでもなかった。タイミングがあるのかな。打った瞬間とかに動いたらダメか。死んだわ。もう死んでもうた。ロケランで。よいしょ。デストラップまだか。よし。この突進が避け方が全然わからん。デストラップなんで雑魚の方やってんの。ボスを頼む。これ後ろに行ったら避けられるのか。これがな。デストラップなんだ。こっち来た。こっち来ちゃった。あそこに回復アイテムある。あれ取りたい。回復アイテムじゃない。これ違った。なんか色ついてた気がしたけど、あれお金かもしかして。やばい。いや死んだけど後ろにいるからロケランで。よし。
痛い痛い痛い、むっちゃ飛んでる。あ、でもチャンスチャンス。もうちょいもうちょい、もう2発ぐらい。いったいった。今のうちに魔法の帽子を奪ってください。魔法の帽子、これね。だって奪うの。あ、死んじゃった。死んじゃった。魔法の帽子だって奪うの。後ろから登るのかな。奴の邪悪な魔法の帽子を奪ってください。どうやって取んのよ。あ、よし、取れた。取れた取れた。こいつは傭兵記念日の奇跡ですぜ。今日はお互い大事なことを学んだようですな。あっしのところへ来てくださいよ。武器を特別にプレゼントしましょうや。やったー。私が大事にしてあげるわ。大事なことを学んだっていうか、雪だるま強いってことを学びましたね。むっちゃくちゃ強かったな、あのボス。なんか敵がいる、まだ。テストラップがカンカンやってる。雪だるまあんな金属音するんだ。あ、向こうからも来た。いや、これ雪だるま、ある程度体力減らしたらロケランゴリ押しが安定っぽいですね。で、これ登れんのかな。ああ、登れる登れる。で、武器のコンテナを開ける。あ、戻るのね。じゃあちょっと先に、あ、今取ったアイテムの性能を先に見よう。お、これ、プラス11%武器ダメついてて13発出る。これ強そうだな。こっちはスラグ化か。スラグ武器と今のと比較して、こうやって比較できるんですけど、精度が高くて発射速度も速いし、リロードが速いな。あ、リロード速いのいいな。マガジンサイズは、あ、そうか。こっちはむっちゃちっこいのか。ああ、迷うところ。あとはこの辺、17発出る。あれこっち強いな。あ、でもそうか、武器ダメプラスがついてないから上の方がいいのか。じゃあ黄色じゃないわ。緑系売っちゃいましょう。青と緑はいらないか。あ、でもこれ 180% クリティカルダメは強いんじゃないか。あ、これもともと持ってたやつかな。違うな。今出たやつだな。あ、これ強い気がする。これは残しとこう。んで、これ以外の緑は売っちゃって。こんな感じでいいかな。何気にロケランもう最後の一発まで打ち切ってたんですね。で、武器コンテナを開ける。この辺にある。あ、これ武器コンテナなんだ。おお、開いた開いた。おお、2個ある。おお、なんかイリジウムもいっぱい。とりあえず全部取ろう。んで、会話して、クリア。マーカスのおかげだ。ありがとう。B クールっていうスキンヘッドか。スキンヘッドじゃないです。スキンか。こんにちは。ヘッドスキンなのかな。傭兵記念日のプレゼントを町の住人たちに届けなきゃいけないんですけど、足腰がすっかり弱ってしまって、代わりに届けてくれませんか？あれこれむっちゃ子供っぽい声だけど、足腰が弱ってるって、あ、年じゃなくてずっと凍ってたから足腰弱ってるってことかな。去年の傭兵記念日はプレゼントに病気をもらったんだ。プレゼントの病気をもらった？助かります。ちゃんと届けてくれたら少しですけどお礼をお支払いしますからね。これ置いていくだけかな。なんか変な音してる。親切なハイペリオン社の人たちがプレゼントをくれたんですよ。ジャックさんがいろいろとひどいことをしたから、そのお詫びのつもりかもしれませんね。いや、なんかこれ嫌な予感しかしないんだけど、ハイペリオンからのプレゼントって。まあ、とりあえず配るか。トラップとかじゃないの？なんかむっちゃ今のメカの音してたけど、ハイペリオンロボが中にいそうな音がしてるけど、
こんなちっこい箱に入るんかって気はするけど、ちっこいハイペリオンロボっていますからね。なんか嬉しくなりますよね。ハイペリオン社のせいで世界は危機に陥ったけど、ちゃんと間違いを認めてこんな風にプレゼントで償おうとしてるんだ。なんか今間もなく自爆って聞こえた気がしたんだけど、箱から。よいしょ、レストラップゴー。よいしょ。あ、むっちゃいた。よいしょ。何が入ってるのかな。おもちゃのロボットみたいですけど、ひょっとしたら歌やダンスを披露してくれるのかもしれませんよ。爆弾じゃないですかね、普通に考えて中に入ってんの。ここ行けるかなあ、通れた通れた。で、上か。上の家ね。これで最後の1個。プレゼント配達したけど、大変だ。ハイペリオンの人たちは心を入れ替えたわけじゃなかったみたいです。やっぱロボっすか。ってことは、これ、ゴロシップ系のやつでガンガン削っていきましょう。どうして僕たちを始末しようとしたかわかる気がします。ジンジャートンには元スラップの住人がいるし、ハイペリオンはブリックの仲間を目の敵にしてましたから。よいしょ。ザ・ビーの力と、あとスラックの力ですごい勢いで敵が解ける。悲しいな。ロボットたちが僕らと友達になってくれたらどんなに楽しい時を過ごせたか。で、これ敵倒した後に移動速度がガーッと上がってるのは一瞬ですけど上がってるんです。一瞬っていうかまあ数秒ぐらい上がってるのかな。あれはスキルの効果ですね。ヒルスキルなんで敵を倒した後にガーッと移動できる。あ、食らっちゃった。あれでも溶けて死ぬんじゃないか。そういえばあなたハンサムジャックを倒したボルトハンターさんですよね。なんて運がいいんだ。僕にとってはあなたに会えたことが傭兵記念日のプレゼントですよ。なるほど、これ本編終了後のストーリーか。ストーリーというか追加コンテンツか。よいしょ。よし、溶かせ溶かせ。あー、D 切れちゃった。もう一体いる。あいつか。溶かせ溶かせ。飛んでったけど戻ってくるな。後ろにいる。あ、まだ壊れてなかった。ボルトハンターさん、あなたのおかげで素晴らしい傭兵記念日になりました。また来てくださいね。で、報告と。万歳。こんな素敵な傭兵記念日は生まれて初めて。あ、これで終わったかな。あ、戻るになってるから、終わったっぽいですね。さすがにザ・ビーを使ってるんで火力上がってるから早いですね。ボス戦ちょっと苦戦しましたけど。じゃあ今日ちょっと短いですけど、一旦これで終わりにして、また後でもしかしたらもう一個というかあと2個ぐらい短編シナリオあるんで、もう1個くらいやるかもしれませんけど、一旦これで終わりにします。ご視聴ありがとうございます。